トシさんが一緒にイヤホン作ってますからね。ですよ。ね。まあ、アルミ筐体の方が絶対高いはずなんですよね。切削だから。材料代もかかるし。はい、せーの、はい、おー、結果をお伝えしていただくんですが、怖いな、どうしよう、怖いね、いマジマジではい、どうも、もちゃもちゃでございますということで、今日はすみません、何も聞いてないんですよ。急に呼ばれてイヤホンだけ並ばっているんですけど、はい、今日何これ。はい、というわけでございまして、はい、今回は耳の研究者もじゃもじゃ先生、そして、はい、トシさんをお招きした上で、はいはい、3000円以内イヤホン聞き耳勝負ということでやっていきたいと思います。ここに5つ全部3000円以下で買えるリーズナブルなイヤホンをご用意させていただきました。3000円以下、その中でトシさんと、もじゃもじゃ先生それぞれこのイヤホン使い分けていただいた上で、どのイヤホンが一番良かったか、なるほど、そして選んでいただいたイヤホン、うん、どこが良かったかお伺いした上でいくらぐらいだと思うか、いくらかも言わなきゃいけないんだ、予想していただきたいと。早速ではあるんですが、今回概要欄の方にも貼っておきますが、グレーさんのハイパーソニックの楽曲を皆さん、うん、はい、この5個のイヤホンで聴き比べていただいた上で選定していただきたいと思うの で、 了解です。早速ちょっとこちらのイヤホン、3000円以下いくら以上ですか。3000円以下です。以下、もうそれしかない。100円もあるってことですか。いや、わかんないです。ありますね。ありますね、これは。でもね、言っとくけどね、俺とトシさんは一緒にイヤホン作ってますからね。ですよ、ね、それで違ったのちょっと自分でまたプレッシャー与えちゃいましたけど、トシさん相当聞いてますからね、イヤホンはね。どう、2人だったら、そうです ね、 ね、きっと金額とかもニアピンでイヤホンの結果とかも分かるんじゃないかななんていうというわけで、早速聴き比べのを始めたいと思うので、お二人ともよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。まず自分これで、あ、自分、そうですね、自分のでクリアレンスですよね。これをベンチマーキングしますから、これ最高グレードってことですね。音いいっすね。また間違いないと思います、やっぱね。じゃあクマさんからいきます。クマさんからいきます。じゃあクマさんから、じゃあちょっとこの赤いの、ボディが赤いやつをちょっといってみます。ああ、右左なんかセンターに寄ってますね。ダメですか。ダメですね。右か左か分かんないけどこっちに寄ってますね。クマさんは残念ながら。ちなみにちょっと2人にヒントを一つお出しすると、はい、真ん中の価格帯と上の価格帯と下の価格帯の3つが存在する、ローグレード、ミドルグレード、ハイグレードが存在していると。値段で、ね、音質か、そうそう、あ、音だと思ったなと思ったので3000円以内だからな。ああ、なんとなく僕思うのは、こう外装色でなんとなくよく見させようっていうのをちょっと意図がね、これね、感じるんですよ。見た目重要だからね、イヤホンもね、分かるんだけど聞いてみるとほら分かっちゃう部分をほら感じちゃった感じですね。うん、色の割には悪くないですね。色の割には本当ですか。色の割には。100円かなと思ったけど、色じゃないですね、やっぱね。色は関係ないです。わざとチープに見せて、そうですね、ただくはね、ありえますよね。あります、ディレクターの目論み。そうですよ、なんか怖いですよね、こう狙ってる。これはそれなりでしょうね。これ音いいですけど、やっぱセンターずれてます。これが完璧ずれてます。これも微妙にもうあれがバランスがずれちゃって、音でも悪くないですね。はいはい、これ明らかにこっちが強いですね。こっちが強いですね。これなんか変なとこ当たるね、これの部分は。押し込めないですね、これね。これ色すごい派手ですね、これ。もう悪くないですね。だいぶローブーストは効いてますけど。これ来ました。これ来ました。これなんかそれなりな気がするんで、で筐体もアルミっぽいんですよね。ここアルミなんですよ。材料代がね、原価が価格に反映しますからね。なるほど。一応僕もメーカーでございますので、これはボディはお金使ってますね。でこれが価格はなんとなくミドルな感じがするんだよな。音はローな感じですね。これハイでしょうね。意外とお金使ってるんですよね。このノズルのところもメッシュ入ってます。これ多分お金かかってます。ちょっと待って。
なります、参ります、参りますね。これ量感出てるんでしょうね。だからドライバーがいいんでしょ、これ。もう一回いいっすか。いいですよ。音がいいからって高いわけじゃないもんな。金型が特殊だからこれが一番高かったらどうしようこれ、まあ、アルミ筐体の方が絶対高いはずなんですけどね、切削だから材料代もかかるし。これだからロー、これボリュームできるんですよね。これ UI とかもちゃんとしてるんですよ、この辺が。これ意外と高いかもしれないよ、これ音悪いけど。むずいな。まあ、どれをこうローかミドルかハイにするかっていう部分で悩むところですけど、もうこれはローですよね多分。これと音的にはそうだと思うんですけど、お金はかかってるかもしれませんね。そうなんですよ、ちょっとね手間かかってるんですよねこれ、うん、このリングをはめたりとかこうメッシュ入れたりとか、ちょっとお金かけてるんですよわざと、うん、音がハイじゃなくてこう価格帯がそうですね、どこに収まるのかなと思ってですね。これめっちゃローブーストなんですよね。はい、そうですね、ドンシャリ、うん、ドンですね。ローが出てシャリだからその分お金かかってるのかな。はいはい、これどうしようか、ハイにしますか、どうしますか、うん、ミドルこれミドルいっちゃいましょうか、うん、じゃあこれミドルでもハイはどうしようか、ハイこれこれはいいと思う、いいですね、これ僕もこれもね、シンプルに見えるんですが音は悪くないんですよ、ね、はい、ミドルにしておきましょうか。これどうしよう、この扱いがすごく難しくてですね僕も音はこっちだと思うんですけど、はい、音はやっぱりお金のかけ方が周りのその作り、はい、ハイなんですかね、見た目も。でもいろいろね、ボリュームついてたりするから、値段はハイかもしれない。ハイかもしれないですね。ハイにしておきましょう。でかいグループはこれが。グループこれ、はい。パチャがロー、ミドル。ミドル、ハイと。はい。では、2人でせーので、一番お気に入りだったやつがどれだったかを指さしていただいて、はい、いいですかね。はい。いきますよ。はい、せーの、ほい。おー。やっぱり、いろんな細かい部分の音の再現が、今回の分解されてるかな。ドライバーがいいやつ使ってると思います、うん、やっぱり。ちなみにトシさん、それいくらぐらいのエモだと思いますか。3000円以下ですよね。はい、2850円。2850円、まだまだ先生は2600円。2650円。ああもう2人とも2000円後半台を実用に攻めた、うん、そう、うん、それではちょっとまず結果をお伝えしていきたいと思うんですが、はい、怖いな、私も続き怖いね。いや、さすがだなと思いまして、グループ分け点入れ替えれば完璧でございます。クマちゃんと青いのを入れ替えていただく。あ、そう、青いのだけが1つ、あ、赤いのとクマちゃんでワングループ。あ、そういうこと。そして右の2つでワングループ。なるほどね。金型がかかってるんですよ。丸じゃないですよね。こう丸じゃないんですよ、微妙にこの、うん、無駄なところによくかかってる。金型に金かかっちゃったんですよ、これ多分。これ、はい、これでもこう、こっちから見るとクマちゃんとかブタちゃんになっちゃう。メーカーの人怒られたんですよ。あ、すいませんね、ブタちゃんに、ブタちゃんかなみたいな。じゃあこれがミドルだ、ミドル。価格はミドル。わかんないですよ、これローかもしれないですからね。ああ、そうか。じゃあ発表してください。早速発表していきましょう、はい、まず青いイヤホン、ローグループ。おお、よかった。そしてそのクマちゃんのイヤホンと赤いイヤホン、ミドルグループでございます。おお、つまり残りのこの選んでいただいたのが、はい、ハイグループと。やっぱりですよ。では早速ではありますが、値段、金額、うん、まずローグループのイヤホン1000円台。いや、100円じゃん。あ、ローか。ローは多分そうですね、うん、100円ショップ。どうかな、100円でございます。おこれはそれっぽいんですよ。ついてるイヤホンに似てる、はいはい、オールランドに行けるように作られてて、音はいいんだけど100円かなと思って。安い中では聞くに耐えないとかでも全然もしかしたら耐久性とか。そうですね、100円なんで、音はでもそんなに悪いわけじゃないですね。ちなみにミドルレンジいくらぐらいだと思いますか。1000円ですね。1000円ですか。1200円ぐらい、うん、ミドルレンジ200円でございます。マジで200円マジで100円200円すいません、200円だったら許せるかも。そうですね、クマちゃん200円、まあ、ただ LR の音量違うのちょっと良くないけど、でも個体差があるのこれだけちょっとおかしいもんね。まあまあ200円じゃしょうがないですよね。一回いくらだって話だからね。いやですね。でもその割のこれローブーストで、いやいや頑張ってます。200円いや頑張ってます。うん、うん、すごい頑張ってます。200円です2000円でも許される、ね、おお、すごいそれ、うん、さあというわけで最後のハイレンジですね、はい、こちらハイのイヤホン2つともお値段が
300円でございます100円、200円、300円できたんだこのいじめいじめですよねこちらすべてダイソーさんの商品で今回のコテを集めさせていただきました300円で売るってすごいですねこれをこれ300円だったらめっちゃいいじゃないですか、うん、これ全然いいですよね300円で全然いいです、うん、いやだってお二人ともそれでしたもんね、うん、それこれ300円だったら許せる全部100円、200円、300円でなるほどと思って、うん、この2つはめっちゃいい、うん、この2つはこの3つだこの3つのイヤホンはなんか普通にその100均でちょっとイヤホン買おうかなってなった時におすすめですおすすめできる、うん、200円これローねこれは、ね、あのオールランドこれはあの耳に優しいというか、うんうんうん、いいんですよちゃんとオールジャンですね、うん、いけますよねこれもダイソーさん最近2000台後半と言わしめた300円のイヤホンなのでそうそうそう純粋な企業努力だなと思ってただやっぱり改めてジガジさんじゃないですけどこのクリアネスイヤホンは良くて、うん、グレーの曲聞いてもテル君の声が違って聞こえるんですよねあれいつも聞いてる声なんで、そうですね、本当の声じゃなくなってしまったり、ね、入ってる楽器がちょっとちゃんと聞こえてなかったりするので、ね、皆さんぜひこれで聞いた方がいいと思います。もにゃもにゃ。はい、ということでですね、今日はまさかの100円、200円、300円という形でしたけど、でもなんかこう普通にね、数千円単位の感じに聞こえましたからですね。まあでもいい音が一緒っていうのは良かった。良かったさ。もうどうしようと思ってこれ僕いいですって言ったら多分もうどうしたか白い目で見られたのかなと思って。まあ音質ですからしょうがないですね。うん、人それぞれですけども。ということでイヤホンですね、聞き比べをやりましたけども良かった。いい感じになりましたね。はい。ということで今回の動画、面白いなと思ったらグッドボタン。とあとチャンネル登録の方もよろしくお願いします。またこれちょっと企画ね、価格帯ちょっと上げてやりたいと思いますんで、うん、よろしくお願いします。じゃあまたね。ちょっと待って。